くじけるな、炭治郎。きっとうまくできるようになる。俺は変わった。いや、変わりつつある。剣士として成長してる。水の流れは止まらない。今の俺ならどんな相手だろうと絶対に負けない。Стань спонсором, стань заметнее на канале.強くなったと実感できる。前よりもずっと。ありがとうな、禰豆子。俺と禰豆子は誰にも負けない。これが俺たち兄弟の力。俺と禰豆子の絆は誰にも引き裂けない。水はどんな形にもなれる。水の呼吸はどんな状況にもどんな相手にも対応できる。水は時には岩すら砕いてどこまでも流れてゆく。水は全てを流し去る。精進しているようだな。続けるといい。ありがとうございます。見事な動きだ。ありがとうございます。それでいい。己に合わせて呼吸を変えろ。はい、わかりました。大したものだ。ありがとうございます。長引いちゃった。まだやる？え、もうおしまいなの？じゃあね。努力はどれだけしても足りないんだよ。その程度か。もう終わりなのか。それが限界か。呪い、弱い、未熟。俺たちは負けない。もう誰にも。やるな、マコモ。動きの速さは天下一品だ。サビトもすごい剣技だね。何が起きたの？なんか怖い。誰か助けて。あれ、俺何してたっけ？怖い夢を見た。よく覚えてないけどすっげえ怖かった。夢でよかった。俺勝ってる。
そうか、誰かが助けてくれたんだね。ありがとう、タチロ。俺を守ってくれたんだな。ありがとう、タチロ。俺を守ってくれたんだな。善逸も戦ったんだけど。さすがねずこちゃんのお兄さん。すり寄ってくる。さすがねずこちゃんのお兄さん。それやめてくれよ。ねずこちゃんは俺が守る。ねずこちゃんは俺が守る。かわいすぎて死にそう。少しばかり手こずったぞ。こんなもんかな。すごいだろ俺は。超強いこの俺が橋平伊之助様よ。いい調子だな伊之助。やめろ。ホワホワさせんじゃねえ。伊之助は強いな。さすがだな。ホワホワさせんじゃねえ。すごいぞ、やったな。やめろ。ホワホワさせんじゃねえ。伊之助のおかげで勝てたよ。ありがとな。ホワホワさせんじゃねえ。こいつやっぱ強え。ワクワクが止まらねえぞ。わあ。やっぱ強え。ワクワクが止まらねえぞ。わあ。声がでかいな。生き残った。勝った。俺の勝ちだ。冷や汗ダラダラだけど。もしかして俺強くなってない？何も問題はない。読み通りだ。上手だ。任務完了。俺の動きに合わせてくれてた富岡さん、すごい。いいぞ炭治郎、その調子で頑張れ。富岡さんみたいに強くならなくては。日の神神楽、初めて見る呼吸だ。危ない危ない。頑張りが足りませんでしたね。仲良くするのは無理なようですね。残念残念。ちょっと毒の量が多すぎたかも。うっかりですって。人も鬼もみんな仲良くすればいいのに。はあ。
人も鬼もみんな仲良くすればいいのに。よもやよもやだ。まずまずといったところか。うむ、いい戦いだった。我が赤き炎刀に焼き尽くせぬものなし。溝口少年、しっかり鍛錬したまえ。かまどです。溝口少年、俺の継ぐ子になるといい。かまどです。かまど少年、しっかり鍛錬したまえ。どこ見てるんですか。かまど少年、俺の継ぐ子になるといい。どこ見てるんですか。もっとパン作りの修行に励まなくては。もっと上手にパンを作れるようになりたいな。うん、いい匂いだ。ご苦労様です。今日のフランスパンの焼き具合はどうだ。うん、今日のフランスパンの焼き具合はどうだ。うん、よくわかんないんだけど。武器員の仕事じゃないよね。無難。よし、夢を見るんだ。女の子にモテモテの夢なんだ。うん、俺にしてはよくやった。上出来上出来。ピアスの拘束違反は承知の上です。父の形見なんです。承知の上で破るなよ。ピアスの拘束違反は承知の上です。父の形見なんです。見逃してやるから行けよ。やめんじゃねえ。俺の縄張りで好き勝手なことはさせねえぜ。俺は強えんだよ。俺の訓問に下るがいい。もらったぜ。ああ、お前またか。今の俺は無敵。ああ、お前またか。風紀は守られなければならない。俺の指導を受け入れないお前が悪い。指導は以上だ。会話をしなくても通じ合うことはできる。アガツマ、髪黒くしてこいって言っただろうが。体罰反対。アガツマ、髪黒くしてこいって言っただろうが。地毛なのに。
練習相手を務めていただきありがとうございました。もっと薬を強くするべきでしょうか。あ、いいえ、こちらの話です。ごめんなさいね、少し強くついてしまったかもしれません。もちろんフェンシングの試合では使いませんよ、薬なんて。着物が少々汚れたが、まあ良い。やるではないか、薄汚い存在のくせに。わしの着物を汚す存在は決して許さぬ。よしよし、誇りもろともきれいに排除できた。油断してしまった、悪い癖じゃ。いささか苦戦したが、まあ楽しめたの。なんとも歯ごたえのない相手よの。蹂躙したの、実に楽しかったぞ。くっ、思ったより苦戦してしまった。なんとか勝てましたね。申し訳ありません。金輪際、珠代様に近づくな。行き過ぎた暴力はダメですよ。はい、珠代様。珠代様の美しさにひれ伏すがいい。もう少し手加減なさい。はい、珠代様。珠代様の美しさがもたらした完全勝利だ。ゆしろ、やりすぎです。申し訳ありませんでした。誰も僕を守ってはくれない。ひょっとして勝つつもりだったの？暇つぶしにはちょうどよかったよ。あがくの？クズの分際で。雑魚風情がここまで俺の夢に抗うとはね。油断せず始末できたね。これでいい。苦しみもだえる姿を見せてくれてありがとう。すべて思惑通り、まさに夢見心地だ。思いのほか手こずった。ちっ、期待外れだ。やるな、お前とはもっと戦いたかった。お前のことは忘れずにおいてやろう。